みんなただいま。ダラチューバーのワイミだよ。今回は久々にゲーム実況やってみようと思います。今回トライするのは定時退社オンラインというフリーアプリゲームになります。ではでは、ワイミも今さっき入れたばっかりで全くの初見なんだけど、果たしてね、会社から定時退社ができるのか、面白そうなゲームだなと思ってやってみようと思います。ではでは、オープン。はい、定時退社オンラインでは始めていきましょう。よっ、はじめまして。あなたの名前を教えてください。ではですね、名前入れていきます。わーいーみ決定。まゆみさん、よろしくお願いします。あなたの会社の就業時間を教えてください。まゆみの会社の就業時間、社畜だからなぁ。社畜だから、定時、まゆみの定時はいつも、就業時間だよね。あ、夜のってことかな。じゃあ、一応6時にしておきます。ありがとうございます。毎日お疲れ様です。あなたの会社はとんでもないブラックで、毎日徹夜続きです。あなたは定時に退社したくてたまりません。あなたはこのゲームで世界中の同僚と一緒に定時退社を目指してもらいます。それでは出社しましょう。なるほどね。チュートリアルが。退社ボタン。なるほど、なるほど。はい。では早速。全くわかんないけど、始めてみます。退社する。マッチング開始。お、これでマッチングしたわけですね。終電ってそんなに大事ですか？お、入ってきた。お、上司が、あ、揃った！そういうことか。上司も揃わないとダメなんだね。なるほど。これ確か、逃げるゲームって書いてあって、よし、定時になりました。この後も引き続き朝まで頑張ってください。絶対に定時で帰る。あ、そういうこと。指で動かす。どっちに向かって進めばいいんだ。あ、こういうことか。確かね、上司に見つかっちゃいけなくて、確かタイムカードを出さないといけないんだよね。お、動かなくなってしまった。あれ、これどうやって動かすんだ。難しいな、動かし方が。あ、なるほどね。あ、こうやって適当に動かせば OK なんだね。これ動かしすぎると動けなくなっちゃうタイプだから。あ、老期の担当者がドアの鍵を一つ開けてくれたよ。ついていけばいいのかな、これは。あ、こっちドアが開いてる。ここ出られるのかな。あ、日報を出さないといけない。なるほどな。日報、日報。どこに出すんだ、日報。稼働中、長押し、しまって、長押し。あ、できてる。なるほどね。安く買って高く売る。それがビジネスの基本だと普段から言ってる課長が今朝大量のトイレットペーパーを買い込んで出社した。なるほどな。定時にて上がらせていただきます。100%! よし！日報片付きました。ではさっきのところから、取って、行けばいいのかな？お、みんな、退社に成功している。よし。みんな、退社に成功している。定時退社成功でーす。わーい。あ、そういうことか。コイン100枚獲得。よーし。面白いね。あ、あのパソコンで、日報を作って、それから定時
時退社ができるっていうシステムなんだね。なるほど。よし、ただいま。今日はゆっくりできそうだ。好きなゲーム実況を見まくった。明日も仕事頑張ろう。うん、これが健全な仕事です。行ってきます。よし、ではでは、第2回戦目挑戦してみます。部下としてマッチング開始。やりがいだけで働こう。お金より大事なもの。よく言うよ、そんなんでできてたらね、ブラック会社なんて存在しないの。はぁ、あと一人、ただかな。お、揃ったー。よし、今回も上司に見つからないように。なんかまた変わってるなー。定時になりました。この後も引き続き朝まで頑張ってください。やー、残った。老気に電話をかけている。あ、なんですって、まだとかあるの？そんなひどいことするの？これ上司がどこにいるかわからないから怖い。上司がいた。これ逃げればいいの？これ逃げちゃえばいいの？え、また通知されちゃった。やだやだ、逃げなきゃ。あいにゃ、日報をやらないと。これお店だし。日報どこから打てるんだろうな。あ、これはそうかな。でもレジだよね、これ違うよね。あ、これできた。日報作って。また大量のトイレットペーパー買ったのか。ビジネスの始まりだ。なんてこった、タイムリーだな。お、一つ開けてくれたようだ。うん、これでもういいのかな。外出られるのかな。ドア開いてるかな。でも最終的にここ開けてもらわないとダメなんだよね。これはまだどこかに電話しないといけない。ドアが日報もできてる。そうだね、ドアがあと1個だけ開いてないみたい。ちょっとそこ座ってないでよ、遊んでないでよ。メンタル、あー、引きずられている。そうか、みんなさっき座ってたのは仕事をしていたのか。振られた仕事を消化中。あ、え、にこういうこと？違う。あー、おっつい。え、難しいよ。よ、めっちゃ見張られてる。よし、うへ、逃げなきゃ。うぐ、最悪だなー、この社長。超ブラックだなー。え、よっ、あー、またできなかった。定時退社失敗。2回戦目にして失敗。あー、難しい。これは難しい。一気に難しくなったな。さっきは社長にすら会わなかったのに。はぁ、今日も定時退社できなかった。はぁ、今日は朝までかかりそうだ。視界がだんだんぼやけてきた。僕は街を照らす夜景になった。今日は徹夜だ。よし、3回戦目、挑もうと思います。よし、次こそは絶対に定時退社をするのです。なあ、でも社長が一度捕まったらあれなかなか逃げられないなあ。しかもまた違う場所に大手広告代理店。定時になりました。この後も引き続き朝まで頑張りたくない。家に帰るんです。これはどこから出ればいいのか。そこのね、オフィスもね、迷路みたいになってて、
すごいやりづらいんだよな。なんだこれは。どこかからまた電話をかければいいけど、電話がね、罠の可能性が高いからな。とりあえず日報だけ先に作ってしまおう。あ、仕事にライブ感が出ない。やだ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 。リモートワークですよ、今の時代は。うん、よし。これでみんながドアを開けてくれてるので、 SNS ってなんだろう。これ罠じゃないといいけどな。壊れている？でもドアがあと1個と SNS っていうのが謎だな。よいしょ。あ、投げられるんだね。これ、社長見つけた時武器にならないかな。これはダメか。あ、でも時間があと1分しかないんだ。あ、でも SNS が誰かがやってくれたので、これに全然貢献はできてないけど。やだー、また捕まったー。メンタル。話せ、話すんだ。なんでこんなことをしないといけないんだ。あ、難しい。これ難しい。もうみんな帰っちゃったよな。ああ、難しい。なんでこれこんなできないの、あいみ。もう見つかりたくない。もう見つかりたくないけど。ドアどこだ、そもそも。こっち方向、こっち方向。あ、できなかった。今回もできなかった。難しすぎる。定時退社は、どうやら、社畜のワイミにはまだ、早すぎるスキルだったようです。はぁ、今日も朝までかかりそうだ。何を考えてるのかよくわからなくなってきた。はぁ、今日も徹夜です。はぁ、というわけで、第3回戦までやってみたけど、どうだったかな？ワイミにはまだまだ定時退社は早すぎました。みんなもぜひこのゲームで上司に見つからないように定時退社を目指してみてね。はぁ、ただ一言、難しかったです。ではでは、今回の動画が面白かったよって思ってくれた人は、ぜひ高評価とチャンネル登録、それからコメントもよろしくお願いします。あと、ツイッターの方でクラウドファンディングの詳細なんかもあげてます。ぜひそっちもフォローしてチェックしてね。ということで、以上、ワイミでした。みんなおつだらー。